皆さん、こんにちは。春ですね。ニューヨークも桜が咲いています。今日は所用でアッパーウエストサイドに来たので、久しぶりにこの辺を歩いてみます。今日は私の ATG 治療のお話の続きをします。今日はデイワン。これから4日間、毎日12時間かけて点滴でATG を体内に入れていきます。高い確率で副作用の頭痛、高熱が出ると聞きました。人間ではない動物で培養されたものが体内に入る。そのため、どんなアレルギー反応が出るかわからないとも言われました。それらを予防するためのタイレノールを飲み、抗アレルギー剤の点滴を受けて準備はできました。最初は一番ゆっくりの速度で、1時間前に速度を速めていき、12時間後に終わるように調整。私は副作用もアレルギー反応もなく、昼食、昼寝、夕食を済ませ、ATG 開始から6時間が経った頃、両太ももに痒みを感じました。布団をどけてみると、ジンマシンのような多形浸出性紅斑で真っ赤になっていました。とにかく痒い。ナースコールすると、ナースとドクターが来ました。ATG の点滴を止めて、痒みを抑える抗ヒスタミンの点滴を開始。痒みが止まり、湿疹が消えたら ATG を再開するという。痒みは点滴後に楽になった。発疹はなかなか消えず、朝になってもまだ残っていました。私は焦っていた。なかなか消えない発疹と再開されない ATG の点滴に、朝8時半、看護師がやってきて、まだ半分残っている ATG 点滴を捨てていきました。え、まだ残ってるし、終わってないのに。 ATG は使用期間が短く、もう使えない。私が異種動物由来の ATG に強いアレルギー反応があることが分かったから、数時間後に始まる Day2 はそれに対応するから大丈夫と言われた。本当に大丈夫なのか。規定量は体に入れたい。これが私の ATG 治療の Day1。 まさか痒みとの戦いになるとは、この時はまだ知らない。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。